皆さんこんにちは、トムスレディの木村理恵です。今日は今年のトムスのチームウェアをご紹介します。今年のデザインどう？めちゃくちゃ可愛い。デザイン変わった。どこが変わったか分かる？この黒いラインと、あとこの襟の黒いところかな。キーちゃん、どのタイプのウェアが好きですか？これと、あと、これかな。じゃあ、かわいい。じゃあ、試着お願いします。よし、デビュー。じゃーん。ピンちゃん着てるのは何サイズ？これは L サイズだけど、大きい感じしない。確かに。このラインが細く見えるのかな。着心地はどう？軽い。軽いし、汗かいてもベタベタしなそう。これサラサラしてる。しかもこれキッズサイズから 2XL まであるんだよね。 2XL、 おー、結構いっぱい種類がある。ってことは大きい人でも全然着れるね。じゃあ次はこれを着てみます。着てみました。これは M サイズです。キーパー着たことない、初めて。じゃあそれでは次はこれ着てみようかな。じゃーん、かわいい。これは L サイズ。やっぱここが大きくても全然かわいい。ここにライン入ってるからやっぱ細くも見えるし、で今回からこのジアーのロゴもついたんだよ。かわいい。じゃあ次はバンテリン着てみよう。じゃーん、これはクオバンテリンのジップポロシャツです。これは M サイズで、ここにチームスポンサーのロゴが書いてあります。あとこちらの T シャツには、この肩のところにスポンサーのロゴが入ってます。今日ご紹介したトムスの新ウェアは T シャツとジップポロシャツの2種類4色、サイズはビッグサイズから 2XL までご用意してます。こちらの公式サイトでご購入いただけます。他のグッズもたくさんあるのでチェックしてみてね。